不動産屋さんの怪談です。これは私の友人田中さんの知人から聞いた話です。その知人の方を仮に陽子さんとしておきます。ところで陽子さんは霊感がある方なのか、不思議体験も多く、食品などに手をかざすと添加物などが多いものの場合、手のひらがビリビリと感じるらしいのです。真偽のほどは分かりませんが、普通の人よりは感じやすい方のようでした。さて、陽子さんは趣味の習い事をしていたのですが、その習い事のクラスで仲良くなった友人の A さんがいました。ところで感じやすい体質だからか、最近陽子さんは疲れやすく体調がいまいちだったので、そんなことをその友人 A さんになんとなく話しました。するとその A さんは、なんかついてるんじゃないのと言って、私近くお祓いに行くので一緒に来るとある有能な霊能者に払ってもらうことを勧めてきました。陽子さんはそんなに A さんのことは知らなかったのですが、まあ試しに行ってみようと思ったそうで、後日 A さんからの電話を待っていました。2、3日して A さんから早速連絡があり、陽子さんは当日の打ち合わせをしていました。するとその携帯電話でやり取りをしている最中、陽子さんの背後から誰かが頭をスッと触ってきた感触があったそうです。家の中には誰もいないので、気のせいと陽子さんは思い、A さんと話を続けました。すると急に玄関のドアがガタガタガタっと鳴り出しました。地震でもないのにドアだけが揺れていたので、携帯で話しながらも慌ててドアを押さえたそうです。しばらくするとドアの揺れは収まりました。その間も A さんとの会話は続いていたのですが、陽子さんは内心何かがおかしいと思っていました。さて、その霊能者宅は山手線の某駅からすぐのところにありました。当日は陽子さん以外に A さんの知り合い数人が駅前に集合し、全員で霊能者宅のマンションに向かったそうです。そのマンションの正面玄関にある呼び鈴で霊能者の部屋を呼び出すと、すぐに正面玄関のオートロックを解除してくれたようでした。そこでみんなで入ろうとすると、正面玄関は開きませんでした。そこで再度霊能者の部屋の呼び鈴を押すと、また霊能者が出て部屋からオートロックを解除しました。ところがまた玄関ドアは開きませんでした。そして3回目に呼び鈴を押して解除してもらった時に、やっと正面玄関が開いたそうです。そしてエレベーターに乗り込み、その霊能者の部屋の前に到着しました。ところが霊能者がちゃんと鍵を外して待っていたのに、その部屋のドアが開かないのでした。さっきの正面玄関といい、このドアといい、陽子さんは何かが邪魔をしている感じを受けました。なんとかガチャガチャとノブを動かし、いろいろ試してやっとドアが開いたのです。ほっとしてみんなで中に入ると、目の前に霊能者がいました。そして早速陽子さんが霊視をしてもらうと、あなたは肩に女性を背負っていますよ、と言われたそうです。そしてその場ですぐ除霊をしてもらい、その女性の霊を払ってもらいました。なんとなく軽くなったのか気のせいなのか、良くなったように感じたそうで、その日は帰りました。ところがそのお祓いを受けてからの数ヶ月間、陽子さんに不運が続きました。怪我をしたり子供が病気になったりと、ろくなことがなかったそうです。そして最後に陽子さんが夫と車で出かけた時に接触事故を起こしてしまいました。事故そのものは軽かったのですが、その日から陽子さんの首の辺が痛くなってきたそうで、原因も不明でした。痛くて仕方なかったので陽子さんは病院に行ったのですが、一向に良くならず、結局冒頭で話した私の友人のクリニックで治療を受けることになったというわけです。治療を受けてしばらくは良くなるのですが、また時間が経つと痛みが出てきてしまい、治療を繰り返さなくてはならなくなりました。そして結局陽子さんはあの霊能者に会いに行って再び霊視してもらうことにしたそうです。
すると霊能者曰く、また陽子さんの肩のところに新たな霊がついているというのでした。そして、あなた事故に遭ったでしょう。その事故でもらったね、と言われました。びっくりした陽子さんは、その場ですぐ事故の相手方を調べてみたそうです。すると驚くことが分かりました。その相手方の車の人は、葬儀でのご遺体に死に化粧をする仕事をしている人でした。死に化粧師とも言いますが、正式には遺体微笑衛生士というようです。ご遺体を扱うお仕事の場合、たまに霊を背負ってしまう方がいるようで、おそらく運悪くそういう方から敏感な陽子さんは霊をもらってしまったのでしょう。そこで即その場で霊能者に霊を払ってもらったそうです。そして陽子さんが帰る時に霊能者に呼び止められて、これを持っていれば守られるからとあるものを渡されました。それはその霊能者の写真とお守りのようなものでした。ところが陽子さんはそれらを受け取った瞬間、突然手がビリビリっとしたのでした。そして私はここには二度と来てはいけないと思ったそうです。帰り道もずっと嫌な気持ちがして、同じ考えが頭を巡っていました。それはあの霊能者が事故をわざと起こさせて、陽子さんにもう一回来させるように仕向けたのではと思いました。本来霊媒師や霊能者はその能力に強弱こそあっても、霊障に悩む人を助けたり悲しみを癒す人たちですが、陽子さんはこの霊能者にはそれとは真逆な良くないものを感じ取ったということでした。陽子さんは自宅に戻ってから即その写真とお守りのようなものを焼却し、仏壇に手を合わせたそうです。その後なぜかあの霊能者を紹介してくれた A さんは突然習い事のクラスをやめてしまいました。そして陽子さんにはそれ以後何事も起こらず現在に至っているようです。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。